みるみるランド。はい、どうもみんなのヒーローゆうきです。カタリサレーナです。キャンピングカフェやの動画、ここ最近ずっと上げてたんですけども、はい、やっとですね、やっとです、名古屋キャンピングカフェやの動画が終わりました。終わりました。長かった。もうあれもう1ヶ月ぐらいかかったよね。かかりますね。かなりかかりました。かかって、でまだね、名古屋に行った時の動画がまだ編集してないやつもあるんですが、うん、まあ、それもこれからアップしていくと思うんですけども、はい、まあ、キャンピングカーの動画に関しましては、これから新シリーズ、なんとお台場のお台場キャンピングカフェアの動画がこれから、はい、これから始まります、はい、で今回もいろいろ面白かったよね、お台場もね。そうなんですよ、一個一個が結構面白くて、一個一個濃くて、今回はね、アウトドア、キャンプ道具で有名なキャプテンスタッフさんの専、それ専用の動画もあります。で、いろいろさ、キャプテンスタッフのスタッフさんが答えてくれたりしたじゃん、今こんなの流行ってますよとか、なのでね、あれ面白かったよね。すっごい良かったです。一緒に結局使うわけじゃないですか。なのでイメージもすごく湧きましたし、テントとか、なんかキャンプ道具とかね。で、色も超ブラックだけとか、なんかね、その統一感がすごいあって面白いし、おしゃれでした。なのでそのキャプテンスタッフさんの動画もありますし、うん、あと今回いろんな方にインタビューとかもさせていただいて、 K-WAX の社長、はい、はあ、すごいいい方でインタビューさせていただきました。すごいね、なんか心よく応じてくれたっていうかね。そうなんですよね。すごいいい方でしたよね。ね、しかもやっぱり皆さんそうなんですけど、やっぱりキャンピングカーって愛を持ってやってる方が多いので、 それがね、楽しかったです。そうで、 K-WAX の黒田社長もすごいキャンピングカーに対する思いがめちゃくちゃある人だなっていうのがすごい伝わったので、伝わりました。その辺も楽しみにしていてください。そしてもう一人、 ATV 群馬の社長今回もだんだん有名になってきてる、ね、今回もまたいろいろね、インタビューっていうか、インタビューっていうか、もう一方的に喋ってたよね。そうですね、元気に喋ってくれてます。今回もまたね、面白いトークがありますので、はい、そこもね、楽しみにしていただいて、他にも本当今回もいろんな面白いキャンピングカー撮れましたので、動画撮れましたので、うん、ぜひそちらもね、楽しみにしていただけたらなというふうに思います。みるみるランド。そして、直近のみるみるランドの、予定なんですが、福岡キャンピングカーフェアにも行くことになりました。で、初九州、はい、11月17、18かな。で、2日間あるんですが、うちらは17日の土曜日に行きますので、ぜひね、会場で見たよっていう方、うちらを見かけた方は声をかけていただければなというふうに。嬉しいです。もうね、気軽に声かけていただければね、はい、いいので、はい、みるみるランドだって言ってもらえれば、言っていただければ、はい、はい、そんな感じで嬉しいです。で、そのね、うちらは前乗りして、前の日の金曜日から行こうと思ってるんですが、福岡にお住まいの方とか、福岡に詳しい方で、どっかこんなとこ行くと面白いよみたいな、おすすめの観光地とかあったら教えてもらいたいなと思ってるんですけども、はい、ね、なんか行くところはね、やっぱり決まってくると思うんですけど、やっぱり地元の方目線をちょっと入れられたらいいなと、なんかね、そう、うん、ここおすすめとかっていうのがあったら、この動画のコメント欄に書いていただければ嬉しいなというふうに思ってます。よろしくお願いします。はい、あと何かありますか。いや、もう今から行くのがすごい楽しみなんです、福岡、うん、なので屋台とかね、巡ってみたいとか、ね、すごい、いいよね、食いしん坊、屋台とかもこの屋台おすすめだよとかっていうのがあったら、そうそうそう、伺いたいです ね、ぜひコメントに書いていただけたら、うん、はい、嬉しいです。お願いします。なんだったらこう一緒に行くよとかっていう人いたら、行くよ行くよじゃない、行くよみたいなってだけでね、はい、ご一緒しますよみたいなそんな方いたらご一緒してください。はい、はい、ということで、次は福岡なんですけども、これからはお台場 のキャンピングカーの動画をどんどん流していきますので、お楽しみに待っててください。はい、というわけで、この動画が良かったよという方は今日カミカミやん、もうはい、こちらの動画が良かったなという方はグッドボタンと、それからチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、インスタなどの SNS もやってますので、どうぞそちらも遊びに来てください。はい、ではさよなら。またねー。